ここに集まっていただいた皆さんと共に2年前カウントダウンセレモニーを大いに盛り上げまして、東京2020オリンピックの大成功へとつなげていきたいと思っております。紹介が遅れました。本日司会を務めます西尾ゆかりです。よろしくお願いいたします。さて本日は夏祭りのコンセプトのもと、会場内にはたくさんの提灯を飾りまして、2年前となるこのカウントダウンイベントを盛り上げております。でこの場内に飾られています記念提灯には、皆様にとっての2年後の目標や東京2020オリンピックに向けたメッセージや言葉を頂戴しております。本日はそうした一人一人の思い、願い、オールジャパンの思いを集めて世界へ発信できればと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。さあそれではセレモニー進めてまいりましょう。まずはこのお二人にご登壇いただきます。皆様大きな拍手でお迎えください。2020組織委員会森喜朗会長、そして東京都小池百合子知事のお二人です。本日はよろしくお願いいたします。さて東京2020オリンピックまでまさにあと2年です。日々期待反響も大きくなっていると思います。まずは森会長から2年後に向けてのメッセージをお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。お暑い中ありがとうございます。まあ、2年前でも1年前でもいいんだけれども、2年後にこの暑さが来るかどうか、これは大変な関心です。でもたとえこんな暑さが再来年に来ても、これも神様の私は思い示した、これにどうやって応えていくか、しっかり頑張っていきたいと思っています。今日は皆さんありがとうございます。森会長ありがとうございました。続きまして小池知事には記念提灯メッセージを書いていただいておりますので、ご紹介いただきたいと思います。はい、もうズバリ東京、東京とホストシティとしてのこの東京、これをですね世界に発信していきたいと思います。そしてまた復興なくして東京大会の成功はなし、そしてまたパラリンピックの成功なくして大会の成功はない、そういう思いで、そしてオリンピック、パラリンピック、2年後に備えてしっかりと準備を進めていきたいと思います。ちなみにここにちょっと印鑑みたいなの貼ってみましたけど、これ渋谷のスクランブル交差点なんです。はい、東京これからもアピールしていきたいと思います。楽しみにしてください。小池知事ありがとうございました。さてここでもう一方ステージにご登壇いただきます。皆様大きな拍手でお迎えください。東京2020組織委員会御手洗不二雄名誉会長です。拍手をお迎えください。ありがとうございます。御手洗名誉会長、本日どうぞよろしくお願いいたします。さて本日はたくさんのご来賓の方々に参加いただいております。ここで代表の皆様をステージにお迎えしてご紹介したいと思います。まずこのイベントを講演していただいておりますお二方をご紹介します。公益財団法人日本オリンピック委員会会長武田恒和様、
徹様、続きましてご来賓の代表の方々です。東京オリンピック競技大会パラリンピック競技大会担当大臣鈴木俊一様、文部科学副大臣水落俊英様、スポーツ庁長官鈴木大地様、東京都議会議長尾崎大輔様、東京都議会副議長長橋圭一様、東京都議会オリンピック・パラリンピックおよびラグビーワールドカップ推進対策特別委員会委員長小山邦彦様、東京商工会議所会頭三村明夫様、そして2028年大会開催都市アメリカロサンゼルスよりロサンゼルス市長エリック・ガルセッティ様、ようこそ会場にお越しくださいました。さて全員の、方に記念帳を書いていただいておりますけれども、メッセージご紹介したところなんですが、皆様を代表しましてお二方よりメッセージご紹介していただきたいと思います。はじめにご来賓の皆様を代表しまして、鈴木俊一東京オリンピック競技大会東京パラリンピック競技大会担当大臣より一言お願いいたします。皆さんこんばんは、ご紹介をいただいた鈴木でございます。2020年大会に向けるメッセージとして、私はみんなが関わる東京大会と書かせていただきました。2020年東京大会成功の鍵は、国民の皆さん一人一人が自分もオリンピックに参加しているんだ、パラリンピックに関わりを持っているんだ、そういう気持ちを持っていただくことが大切だと思っております。いよいよあと2年で開催であります。政府も暑さ対策、セキュリティ対策、輸送対策、こうしたものを中心に一丸となって取り組みを前に進めていきたいと思います。どうか2020年東京大会が国民の皆さんにとって世界に誇りに思える大会、そしていつまでも良い思い出が持てる大会、そして何よりも復興オリンピックとして成功することを心から念願をして、私の挨拶いたします。よろしくお願いします。ありがとうございました。エリック・ガルセッティ様、一言お願いいたします。ありがとう。こんばんは。私はエリック・ガルセッティ市長です。 It is a great honor to be with you, and thank you to my dear friend Governor Koike for the invitation to be here this evening, and to President Mori as well. 今日ここに参りましたこと大変光栄に存じております。小池知事と森会長に深く御礼を申し上げたいと思います。We share a common geography of the Pacific, and we share a common dream of the future between Los Angeles and Tokyo. 私どもは太平洋という地理を共有し、そしてロサンゼルス、東京の間で共通の夢を共有しています。And we come here with a delegation from Los Angeles today to pay our respects to the wonderful organizing efforts of Tokyo 2020.東京2020のですね、素晴らしい組織ぶりに敬意を表するためにロサンゼルスから代表団を率いてまいりました。 Tonight in Los Angeles, in our neighborhood of Little Tokyo, we are celebrating with a parallel ceremony as well. そしてこのイベントと並行してロサンゼルスのリトル東京においては同じカウントダウンのイベントをやっております。 So from Little Tokyo to Big Tokyo, we are with you tonight together. そういうことで、リトル東京からビッグ東京まで、この今宵を共有しているということです、一緒に。So our very best wishes for the promotion of peace on this earth and the prosperity of all people and the health that the Olympics brings.
では地球の平和とそして全ての人たちに対する繁栄とそして健康を推進なさるオリンピックに際してご幸運をお祈り申し上げたいと思います。We'll see you in 2 years here, and we invite you to Los Angeles in 2028 for the Paralympic and Olympic Games. どうもありがとうございます。2年後にはここでまたお目にかかりましょう。そして2028年のオリンピック・パラリンピックによってはロサンゼルスでお目にかかりたいと思います。ありがとうございました。また本日は他にも、多くのご来賓の皆様に参加していただいております。この場をお借りしまして御礼申し上げます。本日は誠にありがとうございます。それではステージの前の席にて皆さんセレモニーにご参加いただければと思います。よろしくお願いいたします。